右翼左派左翼政党って自国を壊すことを目的としてるから国旗の扱いが存在なんですよ。ライブドアニュース2019年4月5日韓国外交部に批判、韓スペイン戦略対話でしわくちゃの対極旗。ざっくり言うと4日韓国とスペインの戦略対話がソウル外交部庁舎の会議室で開かれた。韓国の国旗である対極旗がしわくちゃになったまま登場したという大韓民国国旗広報中央会は外交部に対し非常識なことをしたと述べた。これは中央日報の記事。韓国外交部しわくちゃの対極旗。これをまとめたものです。で、記事は読みません。韓国ってこういう国やねんっていうことだけ知っておけばいいと思います。国旗なんですけど、日本の民主党っていう政権、悪夢の民主党、あいつらもですね、国旗を存在に扱ってたというか、意図的に、まあ、何さらしてけつかんねんということをやってのけていた。それを掘り起こしてご紹介いたします。何でご紹介したら一番いいかなと思って検索をかけたら、ニコニコ大百科にありました。民主党日の丸切り刻み事件。なんと10年前の夏の話だったんですね。よう日本耐えたねって感じがします。安倍政権になってよかったです。民主党日の丸切り刻み事件。で、日本の国旗、日章旗をですね、半分に切って、民主党のロゴを作ってやがったんですね。ちょっと引用させていただきましょう。民主党日の丸切り刻み事件とは、2009年8月8日に総選挙に対する民主党の総決起集会において2枚の日の丸を加工して制作した民主党マークのフラッグ、旗を使用した事件である。ご存知でした？2009年8月8日、鹿児島県霧島市内において民主党の国部地区総決起集会が行われた。小沢一郎代表代行も参加し、当時の民主党はゆきもちゃんが代表で、小沢一郎が代表代行してたよな。小沢一郎が代表の時代もあってんで。怖いやろ。1500人が詰めかけたこの集会は成功裏に終わったようだが、ホームページ上にアップされた会場の写真には、日の丸を切り取り、貼り合わせて作ったように見える民主党マークのフラッグ。旗が壇上に掲げられている様子が映っており、そのことがインターネット上で批判され始めた。で、当時のですね、自民党総裁が麻生太郎副総理なんですが、8月17日に開催された日本記者クラブ主催公開討論会において、この件ですね、この件を鳩山由紀も民主党代表に質問。これを各マスコミが報道し、本件が多くの人に知れ渡った。私も見てたんですけど、ゆきもさんは間抜けな答えをしていましたよ。日本国旗といえば、元自民党、そして東京都知事になった、おっさん、辞めさせられた人が、平成26年8月29日に、東京都知事選候補の時にですね、これ邪魔でしょって言って、国旗を、他のところに移したことがあるんですけど、東京都知事を辞めざるを得なくなった時はざまあとか思いました。国旗を存在に扱う奴らって、ちょっと違うよね。国旗を存在に扱う奴は国会議員になってはいけません。